どうも、デタラメ速報の記者と申します。内閣支持率が 1% を記録したの世界初の偉業であり、あなた何らかの天才ですが、一桁台の、一桁達成の秘訣や次の目標などあれば、台本を読まずに お聞かせください。支持率が 1% に達したと。でそして、天下取れたんで、ついでに天井も取っちゃおうかなと。見方を変えると、これはもう、見方を変えるしかないんかなと。定年制の導入や議員削減と、もう私の政策はかなり活かしてるんですが、国民にはイカれてると思われております。私以外に原因があると認識しています。外交安全保障、災害対応、物価の上げ上げを上回る賃金の上げ上げ作戦など、政府与党連携を図り進めておりますが、真の敵は無能な味方という言葉通り、内閣のクオリティを下げに行く派閥どもに解散ブームを巻き起こして、一層下にもかかわらず、次の選挙でもう裏口入学を果たそうと地元でばらまきに奔走される金の亡者は、切っても切ってもゾンビのように無限巻きしてきますし、世俗的に言えば現在のヤクザに仁義などないように、現代の政治家に大義などといったものはございません。夜は裏金稼ぎに必死で、昼は国会でば、学水、航空のに必死です。介護施設の様相を呈していると言わざるを得ません。こうした老害の一斉排除、中選挙区へのリセット、これが次の目標です。つまり政策というよりは国会運営そのものにメスを入れると。激変大好きゴッドファザー麻生、和歌山のツーフロアギャングスタ俊博、自民党の汚職ピエロ森に消されますよ。どのような意図で中選挙区制に戻されるのですか。比例代表制はそのままですか。出馬公平公正な選挙という語句を用いて簡潔に述べなさい。出馬するやつが公平性公正な選挙で戦える、これは最低限保たれるべきものであり、ワイのような世襲タレントやタレント議員、世襲議員やタレント議員が、外付け的要素で評価されて、早く削ってしまうのを防ぐべく、比例代表制をぶっ壊します。あと、バラマキとかいう民主主義舐めたようなやり方ができるように地元での立候補を禁止します。そして、政治経済、金融福祉、インフラ、医療、法律、農業、外交、安全保障、為替と株に災害対応、IT、サイバー対策、防衛、ゴルフ、広範囲を網羅した AI 立候補者を参戦させることで、議員同士、初見ステージ、初期ステータスで、強敵を出し抜いて、市民からの票を得られなければ、当選はできないという感じでやりたい。仮に当選しても、質問を若者に任せっきりで、首位賞も出さず、発言もしない。トリプルゼロはいらねえから、興味や。に、緊急発射いたします。セブラで帰ってきた日には強制送還いたします。何か土産を持ってきてください。そうですね、拉致被害者の方の身柄とか。もしくは、尖閣諸島に発射した後、うちの島でこそこそ、嗅ぎ回ってる中国船の船長をパクってくるのも、ありっす。